Boy. Yeah. Nani? Oh.
Good. セーフや。 いらっしゃいませ。
Oh.
貴様、どきなさい。私はもう帰らないんだから。お嬢、申し訳ありませんが、力ずくでも。高志は、高志はどうする気？高志は関係ない。お嬢、違いやす。お嬢はそう仕向けられたんですよ。京花、下がってろ。ずっと前に決めたんだ。俺は何があっても京花を守るって。待てこら、すいません兄貴、こいつ勝手に。随分賑やかだな。外野の出る幕じゃ。 引っ込んでろ。そうはいかねえ。あんたらその崖殺しかねえからな。やかましい。死ぬ気か。大した根性だな。この人数相手に話は締めだ。やれ。
高志。ああ。取った金は置いてけ。ズーズーしすぎる。分かったよ。ダメよ。お金もなくてこれからどうするの？でもよ。クソガキ。てめえそんな半端でお嬢と逃げる気か？チームじゃパシリで挙句にはメールで組抜けるってか。黙りなさい。いいよ、高志。もう行こう。 お嬢、親父は何よりお嬢の幸せを。なら何でお父さんは来ないの？え、それはその。ふざけないでよ。私はね、お父さんがヤクザなばっかりに今まで散々だった。分かってやす。お友達もできず、お嬢はずっとお一人きりだった。親父もそれが不憫でならねえと。高志。 俺、確かに今は半端です。でも目いっぱい働きます。頑張って、頑張って、絶対に京香さんを幸せにしますから。口先だけか。証明します。 お前は極道じゃねえんだ。さっき口にしたことをやりゃそれでいい。あんたもそれでいいな。親父からの伝言です。え？今日か。私は生まれついての極道だ。 何十人の部下を連れながら、だがたった一人の娘を幸せにしてやれない極道者だ。汚れついた私の手にお前を抱きしめてやる資格はもうない。だから行け、強化を。
ろしくお願いします。はなから組長の描いた絵図通りってことか。もういいんですかい。ああ、そのモニターにじんじまって見れたもんじゃねえ。こいつはあんたヤクザ嫌いなんだってな。ええ。いいのか。あんたはせがれの選んだ女の親父、俺にはそれだけです。立派な息子さんだ。俺が育てたんじゃないですから。うちもさ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。なんてことだ。ありがとうございました。
や。
ああそうだ。そういえば高志の連れの親父さんがこんなもん置いてったんだ。京花って女の親父さんか。俺にくれ。ああ、ここで一緒に見ていたんだよ。お前に感謝してたぞ。まあせっかくの差し入れなんだ。もらっとけ。ああそれから実はこの地下街にはちょっとしたカジノがあるんだが。お前も入れるようにしといたから、暇があったら行ってみな。いらっしゃいませ。ありがとうございました。ベッドをお願いします。では始めましょう。
ダブルダウン。不審者へ。どうされますか。ベッドをお願いします。お手柔らかに。インシュアランス。ヒット。ヒット。不審者へ。どうされますか。いらっしゃいませ。もしもし。ああ、キリュちゃん、私、レイナよ。ああ、どうした。伊達さんがセレナで酔いつぶれてるの。ちょっとセレナに来てくれないかしら。わかった、すぐに行く。それじゃあ、早く来てね。ちょっとお前、ナイスくんから金よこせ。なんなんじゃ。うわっ。うわっ。うわっ。Oh, yeah.
勘弁してください。おい待てよ。ああ、キリュウちゃん、戻ってくれてよかった。伊達さん、キリュウちゃん待ってる間、ずっと飲み続けててね。強い酒をどうしたんだ。さあね、いろいろあるみたい。なんでいつも来てくれないのよバカ。何何。さやって女からだが、伊達さん約束すっぽかしたようだな。それ伊達さんの娘さんよ。さっき酔っ払いながら言ってた。この辺で会う約束してたみたいだけど、しょうがないわね。この辺、ここの向かいに裏路地あるでしょ。そこに第三公園って小さな公園があるの。おじさん、どこ行ってたの？出かけるなら起こしてくれればよかったのに。ああ、すまなかったな。まだ少しだけ用事があるんだ。待ってられるか？うん、大丈夫だよ。行ってらっしゃい。